今バレーでネーションズリーグっていうのがすごい人気ですよね。毎日毎日、特に男子バレーですかね。なんか史上最高最強と言われてて、3位になったんですか、ランキング、世界ランキングね、五輪のメダル候補で今勢いに乗ってますが、みんな人気あるのか、配給が人気あるか、世界的に人気なんですよ。日本のバレーチーム一番人気あるんですよね。すごいですよね。石川祐希人気ありますよね。28歳ですか。2024年はシル・サーフェティ・ペルージャとの契約。そして2021年に日本代表の主将になっている。妹は石川真由。この人もね、すごい選手ですよね。だからバレーボール一家なんですね。そんな石川祐希選手、まだ、恋愛の噂いくつか立ってるけど、結婚はまだしてない、28歳だけど、人気はありますよね。恋愛運を見てみます。石川選手ね、今年は、久々の僕は占いなんですけどね、石川さんの、今年の運気は良いです。来年悪くなって、再来年がまた良くなる。結構ジグザグな運気を持ってて、でこの方の持ってる星ですね、それの特性としてはロマンチスト、情熱的、愛情表現激しい、好きな人ができると自分から積極的に行く。例えばその人が誰か相手がいたりとか、遠距離とか障害があればあるほど燃えやすいという、諦めない、そういう強い意志が、それはだから恋愛だけじゃなくてもいろんなものに関してそうですよ。諦めないっていう強い意志を持ってるっていう星なので、特性、星の特性としては石川さんのね、負けず嫌い、プライドが高い、情に熱い親分肌、リーダーシップ、波乱万丈な人生、若い頃は苦労が多く大器晩成、自分の意思をはっきり言うので反感を買いやすい、積極的すぎて相手の気持ちを配慮できずに強引になる時もあるということ。好きな人が困っていたら自分ができる限りのことをして助けようとする、優しい一面もある。要はパワーがある星なんですよね。だから波乱万丈になりやすい。対立から孤立したり、八方塞がりになったとしても孤独や運命に負けず、自分の思うままに生きる強靭な精神を持っているというのがこの石川さんの持っている星の特徴。恋愛傾向ですね。情熱的で愛情表現が激しい、ロマンチスト、好きな人ができると積極的にデートに誘うなど、自分から行くタイプですね。相手が恋人がいたり遠距離などの障害があっても冷めるどころか燃え上がるタイプ、星です。一途なので浮気の心配はない反面、独占欲が強い、嫉妬しやすい、非常に熱い、結婚すると家族を大事にします、自分の結婚相手の上に立ち主導権を握ろうとする。そうですね、だからこの星、石川さんと相性のいい星っていうのは、華やかな人がいいですね。女性らしい人、そして可愛らしい人ですよね。見た目もとても気にして、地味というよりはどちらかというとちゃんとおしゃれをして、お化粧もしてメイクもして、男性とかの受けもいいような方が好まれるかなと、相性がいいかなっていう気がいたしますね。もう一方人気のある人で、高橋蘭さんも人気ありますよね。京都出身なんですね。ハーフみたいな顔してますけどね、かっこいいですよね。現在22歳ですね。イタリアのセリエ A のベロバレーモンツァと契約をしている。運気ですね。恋愛スタイル持ってる星野ですよ、高橋蘭さん。我慢強いという特性から恋愛に発展するまで待ち続けてしまう結果は奥手なんですよね。自分の方からいけないってことですね。それが成熟することもありますが、多くはとろに終わってしまいがち。待つだけじゃなく、自ら恋愛を進める姿勢が大事になる。あとね、こだわりが強い感じなんですかね、この人はね、の持ってる星は。意志が強く、堅実な性格。真面目っていうところですかね。そうですね。身長が、堅実、頑固、真面目、優しい、努力家、マイペース、意志が強い、実は涙もろい、責任感が強い、奥手で好きな人に自分から気持ちを伝えられない、普段はおとなしいのに、いざという時は大胆になる、好奇心旺盛だけど慎重なので興味があってもなかなかスタートしない、あとこだわりがあるとかいうのもありますよね。一度始めたことは何があっても投げ出さず、目標達成まで地道にコツコツ努力をする人。周りからは頑固で融通が利かない人柄と思われやすい。身長で奥手な性格
服から何か言いたくても沈黙してしまう。そのせいで誤解を与えることもある。恋愛なんですけど、奥手、見た目より中身で好きになるっていうのが持ってる星の傾向ですね、高橋蘭さんのね。奥手な性格なので、好きな人に自分から話しかけたり告白することができません。また慎重な性格から、どんなに美人だったりしてもすぐに好きにはならない。見た目がタイプでも性格が分かるまでに付き合おうとしないのがこの星の特徴。そして好奇心旺盛な性格が悪い方向に発揮されると複数の人を好きになることもある。なるほどなと。高橋蘭さんも石川さん同様、相性のいい女性はやっぱ女性らしい人、やっぱモテるような女性がいいと思います。まあ先ほど見た目は気にならないと言ってるんですが、やっぱり中身本能的に、女性っぽい人っていうんですかね、優しい感じの人っていうところが合うのかなというふうに思います。まあ、そんな感じで。また機会があったらやってみます。